皆さんこんにちは、受験合格コピーの二宮です。緊急事態宣言がね、出るというような状況になっているんですが、まあ皆さんね、いろいろ頭の中が、混乱している状況がねあるんじゃないかというふうに思います。学習塾もね、休校要請が出るという状況になっているので、まあこれからね、中学受験どうなっていくのかなっていうふうに、皆さんねお考えだと思います。僕もやっぱりそのねニュースをまあ見た時にね、皆さんがいろんなことをね考えてるんじゃないかなというふうに思ったりしました。まあ、なので今日はね、僕自身がちょっと思ってることっていうので少しお話をしてみたいなと思っております。で、見ていただいている方の対象、まあ対象っていうかですね、5年生以下の親御様向けのねお話になってくるっていうところで今日はお話をしてみたいなというふうに思っております。で、結論をね、最初にちょっと言っておこうと思うんですけど、5年生以下の親御様、まあご家庭においてはですね、まあこの状況が状況、まあお子様だけがね、塾に行けないっていう状況になってるわけじゃないので、もうそこはね、気にしないでいいんじゃないかなっていうふうに思っています。っていうのは、まあ親としての中学受験を僕は一回終えているんでですね、まあこの時期、それからこの後どんなことをしていって中学受験に向かっていくのかって一連の流れはある程度把握は一応できてるかなっていうふうに思ってるのと、まあ今年もね、たくさんのお客様が受験を終えた中でいろんなお話をね、聞かせていただいてます。まあ、その状況も踏まえて考えてみると、やっぱ5年生以下に関しては、まあこの状況も割り切ってね、家庭学習に取り組んでいくっていうことでいいんじゃないのかなっていうふうに思っています。で、ちょっと内容ね、まあこういう状況なんで今までね、僕がお話ししてこなかった内容も含めてお話します。で、かつ、ちょっとね、厳しい言い方、きつい言い方になるかもしれないですけど、まあ僕もね、親として中学受験やっていた時にその経験があるからっていうことで、お話をしてみたいなというふうに思っておりますので、ぜひ聞いていただければと思います。まずですね、まあピンチだなって思った方いらっしゃると思うんですよ。うん。だけど、まあピンチかどうかっていうのは、まあ取り組み次第だよねって、まあ、ものは言いようっていうわけじゃないんですけどね。冷静になってね、僕がこう考えてみると、ピンチだなっていうご家庭はどんなご家庭かっていうとですね、5年生以下の、まあ新5年生の状況でね、まあこれまでね、成績がものすごく良かったご家庭は、もしかしたらピンチになるかもしれないっていうふうに思ったりもします。理由はそのお子様の状況がこれからね大変になっていくっていうわけではなくて、逆にこれまでね成績遅れを取っていた子どもたちがガンガン成績が上がってくる可能性もあるっていうことを踏まえてね、競争が激化するかもしれないっていう、ね、意味でのちょっとピンチっていうことですね。で、逆を言えばまあこれまでねちょっと課題を結構抱えてるんですよね、まだまだ成績を上げていかなきゃいけないんですよねってご家庭においては、まあピンチではなくて逆にチャンスだなっていうふうに僕はね今思ったりもします。で、なぜかっていうことをねちょっとお話していきますけども、まあここがねちょっと厳しめの言い方、きつい言い方になるかもしれないんですけど、仮にまあサピックスとしましょうか。まあサピックスでまあこれまでねまあ4年生の間ずっと模試を受けてきて、まあ4科目の偏差値がですね、まあ平均でもう安定して60超えている方はさっき言ったピンチ組かもしれないんですけど、60全然届きませんよってご家庭においては、正直なお話言うとですね、まあそれ以前にすでに遅れを取ってる状況なんですよね、そういう成績がいい子供たちと比べると。で、例えば僕が親として中学受験やっていた時、これまでも例えば算数の動画のねお話いくつか上げてきた動画があるんですけど、まあじゃあどれぐらいのね遅れを取り戻したかっていうと、最低でもね半年以上遅れてる状況だったんですよ当時は。まあこれからね1ヶ月2ヶ月っていう、休校期間がどれぐらいになるかわからないんですけど、この1ヶ月2ヶ月が塾に行けないからっていうことで何か影響あるかっていうと、そんなことはなくて、むしろそれまでに半年分遅れを取ってる分をここで取り戻すことができれば2ヶ月遅れで済んじゃうわけなんですよね。だまあ、そういうふうに考えると、今やるべきことっていうのは、自分が親として中学受験今やっているんであればですよ。で、かつ5年生以下の子供っていう状況があるんだとしたら、まあこれまでにやってきたところの復習をして、まあこれまでにやってきたところの穴埋めをしていくっていう期間にも持っていくことをメインにしてしまって、まあ塾ではね、動画配信っていうのがあるみたいなんですけども、まあどういうね、まあ授業をそっくりそのまま配信してくれる塾もあれば、そうじゃない塾もあるっていうふうに聞いています。まあ、サピックスのお客様は、その、ポイントだけね、解説するような動画だったんですよねっていうふうにおっしゃってる方もいたので、まあ、これからのね、休校期間の動画っていうところを中心は、当然そこは学習をやることにはなるとは思うんですけど、今やるんであれば、まあ、過去にやってきたところをね、復習をしていくのが、やっぱり一番いいんじゃないかと思います。特に算数は、
遅れを取ってくるとですね、新しいところを学んでも学んでも全然ね、頭に入っていかないんですよね。まあそれは自分自身も経験もそうでしたし、多分見ていただいてるお子様の状況を見ればね、そういう状況なんじゃないかと思うんですよ。そこをね、乗り越えるためには、前の範囲がしっかりできてないきゃいけないっていうのがね、間違いなくあります。で、それは、まあ今年ね、その中学受験を終えたお客様、いろんなお話聞いているんですけども、まあ男の子だったり、女の子だったり、算数に関しては得意不得意、いろいろな状況があるんですけど、まあ中学受験の算数って非常に小学生にとっては難しいんですけど、とはいえね、まあ全体、まあその後の数学って続いていく中学生、高校生、それから大学受験に向けてっていうふうに範囲もので含めて考えると、中学受験の範囲っていうのは、まあ文系であっても理系であっても解ける問題しかないっていうのがね、中学受験の算数なんですよ。ここは厳しい言い方かもしれないですけど、あんまり得意とか不得意とかね、関係なく、しっかり問題を一個ずつ追っていけば、文系の子であっても解けるのが中学受験算数なんだっていうことはね、僕はちょっと今日お伝えしたいな、あえてそういう言い方でね、お伝えをしたいなっていうふうに思ってちょっとお話をしております。で、これはね、僕がこれまでにいくつかお話したことでもあるんですけど、まあ、最近ね、ちょっとお客様とお話した中で、算数がね、どういうふうに家庭学習取り組んでいたかっていう中で、やっぱりね、類題をどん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 解いてましたっていうことをね、おっしゃってるお客様がいました。それはもうコピー機を使って何度も何度もね、解いていくんですよ。ただ、その数字が違うだけの類題っていうわけではなくて、まあ、考え方のポイントがね、似ているような類題っていうことで、たくさんの問題を解いて、この問題、新しい問題に出会った時に、この問題を解くためには、こういうポイントで出すんだなっていうね、頭に入れたものをすぐアウトプットできるようになるまでね、問題をとにかく解き続けましたっていうふうにね、おっしゃってるお客様いました。まあ、女の子なので、算数がね、べらぼうに得意っていうわけじゃなかったみたいなんですけども、それでも、やっぱり女子の最難関のね、学校、それから共学最難関って言われてる学校に合格しましたっていうふうに、お客様がおっしゃっていたので、まあこれまで僕がね、そんな感じでその類題を解いていくことすごく大事だと思うんですよねってお話してたことを、やっぱり他のお客様もやっていたっていうことを考えるとですね、もうこのお休みの期間っていうのは、特に算数に関しては、これまでの遅れを取り戻すっていうことを中心にして考えれば、塾がない期間になったとしても、まあ、そんなに深く考えるね、必要はないと思います。同じお話になりますけど、場合によってはね、見ていただいてるお客様はすでに半年以上遅れを取ってる状況あると思うんですよ。それは僕がね、ほんと親としてやってる時そうだったので、それがね、仮に2ヶ月遅れまで追いつくことができるっていう期間にすることができれば、逆にね、チャンスなんじゃないかって本当に思ったりします。だからこれからの中学受験っていうのは、非常に特に来年ね、受験を迎える6年生に関してはちょっと状況が違うので、全く当てはまらないとは思うんですけど、5年生以下の親御様に関しては、非常にね、そういう意味では、有意義な時間として使うことができるんじゃないかなっていうふうに感じています。で、国語に関してはね、一番影響が少ないかなっていうふうにね、個人的には思ったりもするんですよね。なので、国語に関しては、漢字だったりとかっていうね、基本的なところを続けつつ文章問題をね、少しずつ解いていくっていうことで、穴埋めはしていけると思いますし、理科社会に関してはね、まあひたすらインプットしていくっていう段階が今の状況だと思いますし、いろんなものに興味を持つっていうことがね、必要になる時期だと思います。なので、ここも時間があるので、まあなんかそういうビデオ教材みたいなものであったりとか、まあ図鑑とかでね、興味がもう湧く年齢は過ぎちゃってるかもしれないですけど、何かしらね、興味を持つヒントを見つけることができる時間っていうのがね、今はあるのかなっていうふうにね、逆に思ったりしますので、まあ塾がね、ないこの期間はもう割り切ってしまって、じゃあ授業動画があるんであればそれは見ますと。だけどやっぱり大事なのは、それまでに遅れを取ってるところをここで取り戻せば、それでいいよねっていうふうに考えていくっていうことが、個人的にはね、重要なんじゃないかなっていうふうにちょっと思ったりしました。なかなかちょっとね、厳しい、表現をしてしまったかもしれないですけど、こういう状況だからこそね、皆さんには本当にね、まあ言葉で言うのは簡単かもしれないですけど、こういうピンチをね、チャンスに変えていくっていうことをしていただけるね、きっかけになるんじゃないかなっていうふうに思っておりますので、塾がね、休校、学校休校っていうこの期間を、大事にね、お子様にとって大事な時間としてなるように過ごしていただきたいなというふうに思っております。それとですね、コピー機のレンタル非常にね、申し込みいただいております。やっぱりね、家庭学習しなきゃいけないですし、これまでね、大量にコピーするときは外でやってたんですよねっていう方も、やっぱ外にもね、出るのも、あれですし、行ってね、
その場でなんかこうね、コピー機自体が綺麗なのかな、どうなのかなって非常に気になると思いますので、もう思い切ってね、レンタルしますっていう方が非常に増えております。ぜひね、受験生のご家庭であれば、レンタルご検討していただけると嬉しいかなと思います。それとね、中学受験関連のお話これからもしていきたいと思いますので、ぜひね、チャンネル登録お願いいたします。それとね、動画の高評価もいただけると嬉しいです。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。受験合格。Beep beep.